myself wondering, what did happen to the last 10? こんにちは、ニューヨーク留学センターです。マンハッタンの5番街を歩きながら街の様子を紹介したいと思います。セントラルパークから出発します。広大な公園で噴水や広場など様々なスポットがあります。今回は5番街に向かうので、早速南に向かって歩いていきます。セントラルパークでは夏のイベントとして無料のコンサートやシェイクスピア劇も上演されています。今年のニューヨークの夏は8月中旬でも30度程度の日も多く、日本より涼しいです。散策したりベンチでくつろぐ人も多いです。そろそろ広場が見えてきました。キッチンカーや観光客向けの馬車などで賑わっています。この金色の像はシャーマン記念碑です。映画の撮影でも有名なプラザホテルもあります。アップルマークがついたガラスの建物は地下に広がるアップルストアの入り口です。観光客も多く訪れています。マンハッタンは5番の目のような街で、縦南北に走る道をアベニュー、南番街、横東西に走る道をストリート、何丁目と言います。今は5アベニューの58ストリートにいます。高級ブランドショップが立ち並ぶエリアです。ルイ・ヴィトンではビルがデコレーションされ、草間彌生さんとのコラボにちなみ人形がディスプレイされていたこともあります。ティファニーは2023年春にリニューアルし、朝食やアフタヌーンティーも人気です。隣のトランプタワーではトランプ元大統領の被り物をした人を見ることもあります。東西に走るストリートは一車線が多く、赤でも横断歩道を渡ってしまう人が多いです。周りが進んでも自分の目でよく確認しましょう。ニューヨークの街を歩いていると国旗を掲げるビルが多いことに気づきます。市の許可が必要で、必ず1本はアメリカ国旗という決まりがあるそうです。カルティエを通り過ぎると大きな教会が見えてきます。セントパトリック大聖堂です。中は荘厳な雰囲気で、美しい祭壇やステンドグラスがあります。その隣は老舗のデパートで、中は明るく華やかな雰囲気です。向かい側はロックフェラーセンターです。クリスマスシーズンが有名ですが、夏はローラースケートができ賑わっています。マンハッタンのほぼ真ん中にあるので、展望台からは街を一望できます。高い柵がないため眺めは最高です。さらに南に向かって歩いていきます。49から47ストリートあたりまで来ました。大型の書店やスポーツショップ、バスケ好きにはたまらない NBA ストアもあります。そろそろゴールが近づいてきました。ニューヨーク公共図書館です。美しい建物は観光スポットとして人気です。ゴージャスな雰囲気の読書室もあるので、ぜひ立ち寄ってみてください。高層ビルの中にある緑豊かな公園はライアントパークです。ランチ休憩スポットとしても人気で、ヨガ教室や映画のイベントなども開催されています。夏散歩いかがだったでしょうか。今回は5番街の様子を紹介しました。よければ高評価、チャンネル登録をお願いします。